日本の方が好き。文化に触れる DNA の大物助っ人、重役、米国とは違う。僕の意見ですが、日本の方が好きです。スタジアムそのものがエンターテインメントなんです。試合そのものがエンターテインメントであるような。ここの観客たちは、米国の観客たちより一層、フィールドで何が起こっているかを把握しています。プレイするのが本当に楽しみです。フィールドに立つのを待っていられない。また、日本では僕の話や情報にみんな耳を傾けてくれる。とても嬉しいよ。と日本のファンへも好意的だ。うおー、ポジハメ。日本とかいう小さな島国でチヤホヤされるのでええんかバウアーは。横浜はちゃんと誠意を見せて年俸30億円の5年契約くらいしてやれよ。ポジハメ、横浜にもこんな選手がいるんだ。MLB には漂白してから返す系。模範集的態度で MLB、早めようとしてるから。こんなん言っとけば勝手に崇めてくれるしな。それをアメリカでもやっとけていき。金はともかく本人はこっちのが心地よさそうやな。サービスでこれ言えるならメジャーからオファーあったやろ。おべっか使えるんやな。来年、ソフトバンクにいたりせんよな。バウアー、MLB では誰も僕に話を聞きません。飲酒運転で人3人死んでるやつが OK で、不起訴のバウアーがダメってのもよくわからん。向こうに帰っても日本翻訳の YouTube は続けてほしい。正直めっちゃおもろいわあれ。でもドジャースの支払いがなくなったら少なくとも10億は払わんとあかんやろこいつ。来年は福岡やろな。日本に住むつもりなら5億あれば十分足骨埋めてくれてもええんやで。最後の動画で日本をクソほど叩きて吐き捨てるように帰国したら草生えるからやれや。半年後バウアー、なぜピッチング中に応援がないのか、合理的な理由が見当たらない。言いそうで草。早く一軍のマウンドで見たいわあの侍ポーズ。楽しみや、めちゃくちゃ暴れてくれや。